どうもこんにちは、マルソクの野村です。今回はですね、オートレベルの点検調整、杭打ち調整法ということで、オートレベルの点検調整のやり方っていうものを説明していきたいと思います。はい、皆さん現場でオートレベル使ってる方いると思うんですけども、やってますか点検調整？はい、やってますよね。いや、今やってると思うんですけども、結構ですね、レベルの点検調整とかは業者に任せてるよとか、実際その仮弁置換の高低差を測って、おかしくないから大丈夫だよとか、据え直して測ったり、ちょっと場所変えて測って大丈夫だよとかっていうような管理をしてたりとか、杭打ち調整っぽいような点検をして、まあ大丈夫だよとか、まあ、杭打ち調整法で実際に確認して、いつも大丈夫だけど、ダメだった時に調整できないとかね、そういう人もいるかもしれないなと思ったんで、今回ちょっとやってみます。はい。試準線の誤差を調整する方法なんですけど、例えばレベルがこんな感じ、これ見ると思うんですね。まあこんな感じでそうやってて、オートレベルっていうのはこうスパーッとこう同じ高さが見えるっていう機械なんで、実際こうここから見るとこうピューッと同じ高さが見えるんですよね。なんですけども、この試準線の誤差があると、ピューッとこう、なんだろう、ちょっと例えば 上にずれたら上の方を見て、本当はまっすぐ見れる同じ高さが見える機械なんだけど、上の方を見ちゃったり下の方を見ちゃったりとかっていうような、そういうちょっと機械のずれが生じている時、まあ、こういう時にこの調整するというような方法になります。はい、まあ、実際じゃあどんな感じでやるかというとですね、案外測量所の試験とかにも出るんで、点検の仕方は知ってる人っていっぱいいるんですけど、例えば、まあ、スタッフがありますよと、ちょっとこんな坂があって、スタッフがありますよと、でスタッフを立てれる点2点作って、まあ、レベルを据えて、例えばこっちにもじゃあレベルを据えて、こういうようにスタッフとスタッフのど真ん中にレベルを据えて、その外側にもう一回据えて測ってチェックするっていうような、まあ、こういうやり方になりますね。で、通常このレベル調整必要ないよってなったらどうなるかっていうと、まあ、同じ高さを見るんで、ここの夜道とここの夜道を見ると、まあ、差が出ますよと、地面の差が出ますよと、まあ、こういう高低差を測るのが垂直の測量になると思うんですけども、これでこっちから測っても結局ここの夜道とここの夜道高低差出すと同じになるよねと、まあそれはそうですね、もともと高低差があるところに立ててそれを同じ高さを見てるんで、ここの差もこの差も一緒になりますよねっていうことなんですけども、まあ、例えばですよね、これがまあ中の点、これが外の点、外の機械点、中の機械点で、これがじゃあ AB にしましょう。AB ってやった時に、実際数字で中の点に据えた時に A で読んだ値が、例えば1メーターにしましょう。1.000 で B を見たときは、じゃあ 0.800 だったときに、
外の点はどうですかっていうと、まあ、例えば A がじゃあこれ 1.300 だったら、B の点は 1.100、 じゃあ A-B は 0.200 で、外側のから見た時も 0.200。 こういう関係性になってれば、ああ調整必要ないよねっていう話になります、はい、で、これがずれてなかった時なんで、もし点検した時に調整が必要になっちゃうよっていう場合は、例えばですね、ちょっと大げさに書くとビューッとこっち見てもこっち見てもずれるよ。じゃあ例えばここで見た時は、中で見た時に 1.010 で、ここが10ミリずれるとしたら 1.010、 こっち側も同じ距離なんで同じだけずれるよと 0.810で、こっちはどうですかっていうと、こっちもビューッと見たときに、やっぱりずれますよね。これが 1.、 例えば22ミリずれると 1.322 で、外の点は 1.1 だから 1.1ゼロにとかなのかな。まあ言うならば、ここからこうずれる、これ見ると引き算すると A-B で、これは実は 0.200、 こっちがずれてもこっちも同じだけずれるんで 0.200 になるよと。でこっち見ると、こっちはこっちのずれとこっちのずれの差がちょっと大きいんで、例えば22ミリこっちでずれて、こっちで2ミリずれるよと。でこれで高低差出すと 0.220、 あれと差が20ミリ合わないじゃんっていうような感じになりますね、はい、そうすると、まあ、何が言いたいかというと、実はこの中で見た時っていうのは示準線の誤差があっても変わらないんですよね。ここで10ミリずれても反対側見てもこれが等距離なんで変わらないと。ただ外で見ると、こっちの A と B 見た時って差が出ちゃうんで、どんぐらいずれてるなっていうのが分かるよねっていうような感じになります、はい、一応こういう仕組みになってます、はい、でもうちょっと細かいことを言うと、例えばこれがここから A から B の距離が30メーターだったとすると、まあ、ここは15メーター、ここは15メーター。で、外に据えるときは、これの 10%、30メーターの 10% なので3メーターのところに据えると。まあ、こんな感じで据えると非常に、計算しやすいんでですね、こういうようにやることが多いです。はい、で 30m のところと 3m のところっていうふうに考えると、今ここのレベルが据えてるところ、本当はこうまっすぐ見なきゃいけないんですけども、まあ、スタッフがあるよと。でこの絵でいくと、まあ、こんな感じになっているよと、ビューッと、まあ、大げさに描くと。で今言ってるのはここの夜道とここの夜道なんで、こういう三角形ですね。こういう三角形が考えられます。はい、で今ここの夜道とここの道、ここからここ引いたら、ここが20ミリ違うよと、これの話をします、うん、
ここの夜道とここの夜道を引いたら本当は 0.2 なんだけど 0.220 の 20mm 違うね、こんだけ誤差出てるよねっていうことになるんですけども、実際はこのレベルが差ってのがここなんで、この三角形で考えると、じゃあここの調整量はいくつですかっていうのが、今回でいくと、まあ、実は 22mm、まあ、この読みが 22mm とも最初に書いちゃったんで 22mm なんですね。この差は何ですかっていうとですね、この三角形、赤い三角形を見るとここが 30m なんだけど、この青い三角形を見ると33m なんで 1.1 倍ですよねというようになります。なんで、20mm 調整したいんであれば、外側から見るんであれば 22mm 調整が必要ですよというような形になりますね、はい。一応これがなんか空気調整法の考え方なんで、まあ、これが 3m じゃなくて 6m だったら 5% なんで、あ、違う、 5% で 6m だったら何パーセント?20%なんで、それはまあその比率が変わる、三角形の比率が変わるだけとになってくるよというような感じになりますね、はい。今は最初に理論説明するのに考え方はこうですよねっていう説明をしたんで、実際にやるときは値が最初に出てくるので、じゃあちょっと順番を追ってこの場合はこうだよっていうのをやってみたいなと思います、はい。まあ、同じようにスタッフ、まあ、同じ考え方でいきますね。スタッフ立てます。まあ、レベルを据えます。まあ、ここは例えば 40m にしましょうか。じゃあで、その場合ここは外側はいくつのところに据えましょうかっていうと、これ 4m のところ据えますよね。まずは現場の状況、こういう状況を作ってもらって、実際ソールここから測ります。はい。でまたこっちからじゃあ AB として、また中の点と外の点という考え方で考えると、中の点からまあ A を見て B を見たと、そしたら例えば、A の点が、じゃあ 1.2 とかしましょう。 1.200 でしたよと。で B の点を読んだら、ちょっと低いのか、じゃあ 1.000 でした、あ、これ、まあいいか、1.000 でしたよというような感じになってたとします。じゃあ外に据えて大丈夫かなと思って測ってみます。で A の点を見たら、じゃあちょっと高いんで 1.500 にしましょうか。 1.500 ですよと。じゃあ B の点を見たときに、今ここですね、ここからピューって見たときにA の点見たら 1.500 ですよと。じゃあどうしようかな、 B の点を見たら1.250 ですよと、まあ、例えばこういう場合ですよね。こういう場合に、じゃあこうまず測ったデータを計算しようというようになります。で 1.200 から 1.000、まあ、これ引くと単純に 0.200 になりますねと。じゃあ外側から測った時どうでしたか、大丈夫ですか。で A の点から B の点に引くと、これ0.250になりますねと。そうするとどうですかと。基本的に中に据えた時は誤差が出てないという考えになるので、この 0.200 は正解ですよと。この 0.200 じゃなきゃおかしいよね、これは OK ですよ
こっちが50ミリ差がありますよと、はい、0.200 にするには、50ミリ調整しなきゃいけませんねということになりますよね。50ミリ調整しなきゃいけないというか、50ミリ差が出てますんで、その分調整しなきゃいけませんよねということになる。ここはもう単純にレベルの計算だけなんで、非常に分かりやすいかなと思います。じゃあ実際 A の読み値をいくつにしなきゃいけないのというような感じになるんですけども、じゃあ調整する量はいくつかというふうに考えると、まあ、先ほど言ってたように50ミリ調整すればいいよというわけではなくて、実際 A と B の間で50ミリ差があるので、その 1.1 倍いったこの外のところでは、じゃあいくつになるかと、単純に 1.1 なんで50ミリだった場合はかける 1.1 なんで55ミリ調整が必要ですよということになります。まあ、さっきの絵でいくと実際見て、るものと、間にスタッフが1個入ってるんで、そのスタッフの関係性でいくと、今、はい、この赤が1だったときは、青は 1.1 になるので、赤のここは40メートルだと、青が44メートル。で、赤の調整量が50ミリだとしたら、40メートルと44メートルは 1.1 倍なんで、50の 1.1 倍、10% を足すプラスした、55っていうのが調整量になるよという形になります。なんで、じゃあいくつを読まなきゃいけないのかって言ったら 1.500 から、55ミリ、今回の場合はヒーター値になったらいいねということになるんで、1.445 かになるように調整しなきゃいけないと。そうするとこの手前のところは、1.1 倍なので、ここが5ミリあるわけなんで、ここを読んだときは5ミリ調整されるはずなんで 1.245 になるはずというような考え方ですね。これで計算かけると、やっぱりこれはじゃあ 0.200 になるよねと、あ、20、そうだね、 0.200 になるよねということになります。はい、で調整するときにどうやって調整するのっていう話なんですけども、これ実際のオートレベルですね、速記性のものなんですけど、例えばこの場合はこの接眼レンズのここのところをこうですね、これをこうピルピルピルって外すと、まあ、ここに、まあ、見えるかな、調整できるようなネジがあるんで、これをこの外側に座ってる状態でこのネジをくるくる回すと、こう示準線がこうちょっと動いてくるので、この時の読みが 1.445 になるようにこれを合わせると。でこれただ開けてる時ゴミとか入るとちょっと面倒くさいんで、必要な時以外はまあ基本的に開けないと、うん、これが開けるのがちょっと不安とかっていうことで自分たちで調整できないとかやらないっていうところもあると思うんですけども、しっかりとですね、まあ、ゴミが入らないようなところで調整して結果いくつだねってなったら、こうパッパッパッと外して、これあんまり汚れないようにしてですね、でここのネジでちょっと調整して、この場合はこのマイナスドライバーとか釣り具みたいな棒突っ込んでやったりとかできるタイプなんですけど、それで調整して、この値になるようにすると。で調整し終わったらすぐこれ閉める、ゴミ入っちゃったりするんで、でしっかり閉めて、でもう一回観測すると。で観測した結果、まあ大丈夫だねってなったらまた据え直してみて、
でまた真ん中行って見て確認してとかってやると、もうバッチリっていう感じになります。はい、っていう感じでですね、考え方しっかり分かってれば測量手法の問題とかもう 1.1 倍するぐらい、高低差出して 1.1 倍するだけなんで大した問題じゃないんで、そういう試験対策にもなるかもしれないですし、まあ実際ですね、測量手法試験に結構出る問題ということは、測量する人間はこれやっぱ分かってて当然ぐらいっていうようなものだと思いますし、実際本当に現場で点検調整するっていうことができないっていうのはちょっとまずいんで、しっかりとですねやっていっていただきたいと思います。基本的には10日に1回ぐらいってよく言われてるんですけども、まあ週1ぐらいで、まあこうやって測るだけ、測って値見るだけでもそんなにかからない、10分ぐらいでできる話なんで、まあ、週1ぐらいでやった方がいいんじゃないかなと思います。はい、というわけでですね、まあ皆さんもぜひやってみてください。